橋本さん、俺ね、ちょっと本当今回行けなかったこと悔しくて、それこれじゃちょっと気が済まないんですよ。橋本さん、本当に橋本さんにこれからとっておきのプレゼントをしたいなと思います。なんだかわかりますか？橋本さんが大好きな、ね、一回会った時すごい興奮したじゃないですか。あの人です、あの人からビデオのメッセージいただいてきました。彼すごいね、プロレス大好きなんです。プロレス大好きなあの人、わかりますか、橋本さん？わかんないですか？なんだ、ダメだな、わかんないよ。じゃあもっとヒントあります。僕があのジャケット写真になった人たちです。さあ誰でしょう？それでは行ってみますか、橋本さん。レッツゴいます。まあ、とあるご縁がありまして、今回ね、ビデオレターを出させて、いただく形になったんですけども、くしくも僕もですね、10月に、披露宴を挙げまして、まあね、本当に結婚式っていうのはいいものだなと、きっと今そちらの会場も素敵なパーティーになっているんじゃないかなと、思いますけども、聞くところによりますと、橋本さんもですね、ファンキーボーズの楽曲を聴いてくれてるという話を小耳に挟みまして、なのでせっかくなので今ちょうどここスタジオになっていまして、僕の前面にですね、今ちょうど鍵盤の前にスタンバっていますので、ちょっと一曲短く歌います。ではお願いします。はい、はい、最寄り駅の改札抜ければいつもよりちょっと優雅な父さん、広い人混みにも紛れないサンシャインデイ、振り返ると夢の足跡、その延長線のアスファルトさ、何その背中に愛する人の声がする。ありがとうございます。それでは幸せに以上、ファンキーカップでした。